はい、こんにちは、コムさんです。ロータスフォード 102D 続きやっていきたいと思います。今回ね、サフ吹いてね、下地処理して やっていきたいと思うんですけども、インストっていうかね、実写で見ていくとね、フロントウィング、翼端板とフロントウィング、そしてねリアウィングのこのパーツ、この部分ね、カーボンなんですね。カーボン素材のままなんですよ、実写がね。でこの、日立のね、ロゴデカール貼るとこだけね、これとこれねだけは白塗装なんですね。はい。でここらのね、ボディのパーツは全部これもこれつけちゃってますけどね、これもねカラーリング黄色ないし緑のねカラーリングしていくので、下地処理ねしようと思うんですけど、カーボンデカールのとこはこのね、押しピン跡だけね、消そうかなと思います。後でね。でカーボン貼ってね、半ツヤなんですね。半ツヤなのでほとんどね凹凸が見えないと思うんですね。ツヤ消しになっていくのでね、ピカピカにするとね、こう凹凸見えないで、あまりにね、引けとかあるようなところはね、この辺とかちょっとね引けてるんですよね。引けてるかちょっとなんかこうおかしな感じになってるんで、ちょっとこうするかもしれないですけどね、こう見た感じ、コムさんこう見てね、おかしいなと思ったらねやるかもわからないですけど、まあサフして下地処理してもいいんですけどね、ここら辺とかな、まあサフなしでねちょっとこうすりますけどね、はい、それはやろうと思いますね。でここは押しピン跡だけね消すという感じです。削っていけそうなやつは削るだけね。でイージーサンディング塗ろうと思うんですけど、イージーサンディングつけやなあかんやつはつけていくという感じです。でこれはね、中のね、これもね、これ何やったこれはね、カーボン素材だと思うんですよ。ちょっと違うね、粗めの、カーボン素材やと思うんですけどね。色指定がね、何色だったかな。これも黒か。これもなんかカーボンですね。そのカーボンなので、これも半ツヤか、半ツヤやね。半ツヤなのでね、こっちだよね。こっちの部分。で、ミラーはね、塗装なので、研ぎ出しというか、下地処理したいと思うんですけど、ここまだね、ゲート跡と、パーティングラインね、この棒っていうかね、ここの細い棒のとこもね、パーティングラインあるんで、これはね、削りたいと思います。はい、すいません。コムさんちょっとね、前回も言いましたけどね、若干風邪気味でだんだんね咳がひどくなってきてね、コムさんの咳の特徴としてね、小さくコホンコホンとしないんですね。今ちょっとちっちゃく我慢してやってますけどね、でっかいねゴホンゴホンで咳するんですよ。ものすごいうるさいらしいんで、ちょっとこらえてるんですけどね。はい。でその話はいいとしてね。で、これ。このね、コックピットのこのね、ここの部分ね、ここ。これはね、ここね、合わせ目消し、いるんですね。なので、これだけね、ここへくっつけたいと思います。先ね、接着剤で。で、イージーサンディングつけてね、研いで、サフ。イージーサンディングしてね、そのままサフしようかな。サフして研ぎましょうかね。研ぐというか削るというかね、やっていきます。ちょっとこう反対から行こうか。ちょっと待ってくださいね。メガネ頭の上つけたままね、かけてないんですよね。こういう感じでね。このキットの初接着ですよね。はい。初接着。これ、ここまでだけで今5分かかってますね。今ちらっと時計見えたんですけどね。5分かかっちゃってますね、これ。ここね。段差のないようにね。
押さえときます。綺麗にね、こう入りすぎるとね今度逆にへっこんでね奥行きすぎるので、あの合わせ目消しが大変なんですよね。結構へっこんでしまうんでね、よいしょと、こうこうだな、でこっち、あこれ以上出したら下が出てくるのか、あ、まあ、今度ツラ打てますね。これで合わせ目消しねやりたいと思います。ちょっとぐらいは合わせ目消しの時に削れるのでね、ツラ合うと思うので、はい、これでくっついてるのでこんな感じねできました。はい、これでちょっと乾くの待って、サフね、あサフサフちゃう、イージーサンディングねやりたいと思います。そして話ちょっと長くなるんですけど、これもねアンダーパネル、アンダーパネル、これもねカーボンなんですよ。この辺とかね、ここら辺ね、カーボンで見えるんですよね、この辺ね。だからね、全部貼るとね、下まで貼る必要ないのでね、こうひっくり返して見たら見えますけど、ひっくり返してまで見ないかな。あ、もしかしたらベタってゴムさん貼っちゃうかもしれませんけどね。もし貼らない場合は、この縁だけね、貼るかもしれません。で、この辺とかね、貼ります。ここ難しいですよね。ここはね、ちょっと、楽しみですけどね。はい。これはやっていきたいと思います。で、このパーツ持ったついでなのでね、言うと、ここの部分ね、シルバーなんですよ。いつもね、コムさん、シルバーテープでね、アルミテープでこう、肩取って貼るんですけど、今回こう、マスキングして、ちょっとピカピカした方のね、あ、こんなとこあんまりピカピカ しなくてもいいんですけどね、ちょっとピカピカする、した方のね、あ、でも、この下地処理はしないので、そんなピカッとはしないでしょうけどね、ちょっとちょっと光ってるようぐらいの仕上がりになると思うんですけどね。それで拭くか、あ、ここもでもあれやね、この、押しピン跡消さなあかんね。これはこう、消臭してね。それで拭くか、アルミテープね、貼るかどちらかしていきたいと思います。これね。もしかしたらアルミテープするかもわかりません。アルミテープの方がピカピカするんでね、キラキラっとね。ただ、よく傷いくんですよね。貼ってる時にね。なのでね、これはちょっとね、まだもうちょっと考えます。あとこんなね、こんなところの部分のね、押しピン跡深いので、ここはもう、イージーサンディング、こういうね、他の、パーツね、足回りとかのパーツのやつはね、また別で、イージーサンディングで、押しピン跡消しやりますって、やろうと思います。はい。で、ミラーね、ミラー、どうかな。ミラーね、今削ってもいいんですけどね、ちょっと、前回切り出し動画の時にね、削ってるので、これまたね、一回止めた時にやっておきますね。長くなるのでね。そして、これね、ちょっと向こうへ行っといてもらいます。はい、ちょっと雨みたいにね、包み込んでやりましたけどね。で、これ。これのね、ウィングね、よく見とけばよかったんですけどね、日立の部分、白なんですけどね、コムさん全部 黒みたいな感覚でおったんでね、分かってはおったんですけど、分かりながらその黒のつもりでおったのでね、あれ切っちゃいましたね、なんちゃうかな、ランナーちゃう、ゲートね、切り取ってしまいました、ランナーね、持ち手にしたらよかったんですけどね、で切り取っちゃったので、もうしょうがないのでね、これ、V の字のね、いつもコムさんのね、V の字のやつね、これな、ここでいけますね、こうして、これまた両面テープの方がね、月ええから両面テープつけてるんですけどね、これまた苦労するんですよ、剥がすときがね、苦労しますけども、これでいきたいと思います。こうね、こう裏表いけるようにこんな感じでね、こうしていきますと、こうね、はい、もう一つね、はい、さっさとね、下サフ拭いていけばいいんですけどね、こういう作業もね、やってますよと、コムさんやってますよっていうね、動画にしたいので、
あんまりね、あれかな、細々としたあの松田の時、松田の767ビルの時もね言ってましたけど、あんまり細々した作業までしたらあれかな、退屈するかなというかね、見飽きるかなっていう気もするんですけどね。まあまあやっていきますね、はい、これは何だろうな、この穴はちょっと待ってくださいね。これまたね、詰めやなあかんようやったらまた後で詰めてね削ります。サフ、最終サフして塗装するまでにねはい、この穴はいらんだろう、はい、これね、ちょっともう一回外そうかな。この穴ね、この穴なんやねんのな、この穴ね、ああ映ってない、この穴、うん、ちょっとこれ調べんとあかんな。まあ前回の時気にならんかってんけどな、もうだいぶ経つのでその辺の記憶がないだけなのかな。ちょっと見てみましょう。ああ、あるね、穴開いたまま行ってるね。やっぱり未熟さが出てんのかな。こんなとこ穴開いてないですからね、うん、おそらくね、おそらくってもう間違いないですよね、はい、ではではね、ではねじゃないね、あのあれしていきます、あのちょっと待ってくださいね、こっちの方がいいな、こうなんで、ねイージーサンディングね、イージーサンディングやっていきます。これ準備 OK でね、もうちょっと行きましょうか。イージーサンディングのとこまで行きましょうかね。と言いながら、イージーサンディング、どこやったのかな、ここ。ありました。はい。もう乾いてると思うのでね、完全には乾いてないかもしれませんけども、くっついてるのでいけるでしょう。はい、ごめんなさい。シャーシー、映ってないね、シャーシーの方出ないようにね、こっちの中だけね、 あんまり垂れたら嫌やな、ここつけようか、ここね、あっとこんな感じやねんけどな、あんまりモリモリしすぎるとね削れないんでね、ちょっと待ってくださいね。まあちょっとぐらいは痩せますけどね、痩せるんですけども、ええか、このぐらいやったらいけるかな、いけるかな、いけると思いますね、いける、いける映ってますかね、ここね、こう、イージーサンディングに頼らんとパテ行ったらよかったかな、こういうとこは。まあこんなもんかな、これで乾いたらね、削れると思うのでね、はい、これちょっと置いときます、まだしばらくね乾くまで置いといて、はい、あとね他のやつね、サーフやっていきたいと思います。マスク、まあまあやってる間に乾いてくるだろうからね、あれもねサーフいきますけども、はい、ねコムさんね、あれなかなかあれやな、なかなかなんやろ、あさっきこれちょっと削っとこうか、塗装ね、研ぎ出しとかやってたんで塗装がねなかなか間空いてるのでね、なんか何が言いたいのかな間空いてるのでなんかねちょっと違和感あるっていうかね、久々やなっていう感覚しますね。これモールドじゃないよな、ダンサーの、いやこれは違うと思うけどな、こんなとこにこんなんないよね、よいしょ、いやいやちょっと待ってくださいね、確認しとかんとね、うん、ないですね。ミラーミラー、うん、ないですね。まああってもね、これはない方がええような気するな。いや、あったらあった方がええか。もともとはあれですよね。ここにね、斜めにね、ここライン入ってるのがね、
パーティングラインなのかこういう模様なのかっていうね、ちょっとどうせあれやな、あの引けがあるんでね、削らなあかんね、これあんまりきつくやったら折れちゃうんでね、首の部分パキーンってね折れたらダメなので、ちょっと優しくね、知ってますかね止めて後でやっときますよって言ったけどね、今やっちゃってますけどね、こんな感じね。でここ、うわ怖いなこれね、この角にパーティングラインっていうかね、バリがね出てるんですよ。これぐにゃって曲がらへんのかな。あ、こっちはそんなにないな。こうやな。これで取れましたね、今取れました。断面多分四角いんで、こうか。こんな感じだね。よいしょ。これは OK ですね。こう挟んでね、ここサフね、拭きますと。でもう一個いっちゃいましょうかね、ついでなのでね、これわざわざなんかこう形作ってるようにも見えるけどな、どうなんやろな、これはちょっと確認必要やな、もしかこれ削っているものならね、また作らなあかんきませんからね。さっきでも実写の画像を見てたらね、そんなかったんですけどね、こういうなんかこうここでちぎってるみたいなね形状はなかったように思うんですけども、折れる折れる、今からまだこれからねだいぶね研いだりなんやかんやするからね、あまり負担かけ、この首の部分に負担かけないようにねしないとダメなので、これ一応ね、パーティングラインとかゲート処理してね、えらいとこ落ちたな、あららら、どこ行った、あ、落とったすいません、今ね、ゴミ箱の中に落ちちゃいましたね、危うくわからん、行方不明なとこでした、この人ね。こんな感じ。意外と簡単に削れたな。ここか。映ってないか。取れましたね。はい、こんな感じでね。これも、サフね、やるということで。こうね、ここ挟みます。よいしょ。こうやって。反対の方がいいか。こうやな。よいしょ。はい、それではね、サーフやっていきたいと思います。あ、一旦止めますね。はい、続きです。サーフやっていきたいと思います。さっきね、この、モノコックの、モノコックというかね、コックピット周りのとこね、これでサーフやる言うたんですけどね、乾いてね、削ってからにします。でないとね、これサーフで全部、イージーサンディング、まあ、膨らんでるから分かると思うんですけどね。イージーサンディング隠れちゃったらね、あれなんでね、これ削ってからイージーサンディング、いや、違うな、サフしようかな。あ、そうか、ここだけかけやんとこうか。で、削ってから最終で処理するということにしようか。そうしますね。ほんならもうこれあれします。ちょっと待ってくださいね。これくっつけちゃいます。もう乾いてると思うのでね。よいしょ、こんな感じでくっつけて、動いてないな、こうね、これにつけました。よいしょ、はい、ちょっと避けてってね、なかなかあれですね、時間かかっちゃうもんな。よいしょ、はい、それではやっていきます。なんかね、これ動かすのもね、久々、ほんま久々です。これ白サフ、今回ね、黒サフやってね、もしかね、大丈夫やと思うんですけどね、細かいところで黒残ってて黄色にね悪影響を与えるの嫌なので白サフで行こうと思います。下地もね、塗る時もですよ。こうね、
今なんか揺れへんかったか、地震じゃないか、もう重機暴れてる時間帯じゃないですね、もう帰ってますよね、さすがにね。そしたらちょっと緩めて、じゃあね、ちょっとホコリ取っときますね。一応ね、ホコリで全部削っちゃうんでね、問題ないんですけども、最後までホコリ折ったら嫌ですもんね。初めからね、ついてね。あ、ちょっと角度こうしますね。あ、段ボールまで見えとった。よし、じゃあやっていきます。やっとですね、サーブね。はい、サーブね、だーっと。もうね、あんまり濃ゆくかけないんで、分かるだけのね、分だけ。で、あと筋彫りして、下処理してね、このね、中あるじゃないですか、内側ね。内側黒くするのは、別で、マスキングして、黒塗装しますいうでね、やろうと思ってます。サフで黒くしてっていうんじゃなくてね、ちゃんとというかな、マスキング、表面マスキングして、中の黒塗装をということでやります。こういう感じね。これ下地処理するのもね、この先っちゃあるじゃないですか、ここね、ここ怖いです。なんかね、あんまり削りすぎてもあかんしね、やってる最中にね、曲がるとかね、最悪なくなるとかね、ここ整形するのものすごく難しい感じしますもんね、なくなったらね。そうか、逆にあれか、ボディ組むときに形状合わせて、すり合わせてパテで形作っちゃえば、で、筋つけてね、筋つけて、それらしく見えるようにした方が楽かもしれないですけどね、逆にね。このぐらいにしとこうかな。あんまりかけてもね、削るの大変なんでね。かというて、かけすぎないのもね、削る、なんかちょっと頼りないというかね、感じするんですけども。よいしょ、ね。こうかけて。内側もかけとこうかな。押しピンあたりかな。これはもうね、多分押しピンあと消さないです。内側はわからないですからね。もしか見えるようやったら消そうと思いますけどね。ちょっと見えんのかな。あ、見えないですよね、開けなかったらね。今回もう開けないですから。あ、まあ開けるかもわからんね。カウルの取り付けさえうまくいけばね、開けるようにはしようかなとは思ってるんですけど、カウルがうまくいかなかったらね、どうしても接着になっちゃうので、こうね、かけてよいしょよいしょ。あと、ね、まだコムさんの中ではね、大体のこうしてこうしていこうっていうのは出来上がってますけどね、完全にこうだなあだなっていうのは決まってないので、まだこう探り探りというかね。こうした方がええな、ああした方がええなっていうね、臨機応変というのかな、こうね、できるようにね。まあ、迷ってると多分逆にね、なんじゃこりゃみたいな感じにね、なっちゃう可能性が高いので、迷ってはないですけどね、大体の形っていうかね、こうしていこうっていうのはもうできてますが、細かいとこね、これもどこ立てとこうか、こっち立てようか、よいしょ。
こんな感じやな。もう、あこれも、あれやな。パテか、イージーサンディング埋め込んで、穴つぶさんと開きませんこれね。二度でもなっちゃうな。しょうがないかな。うん、コムさんね、F1 言ってるんで、F1 ものすごい得意なように思われがちなんですけどね、別に得意でもなんでもないですよ。F1 好きなっていうだけ、好きだっていうだけでね、おじさんが F1 好きだっていうだけでね、好きなのと上手なのとまだ。はい、すいません、本体容量がね、満タンになってたというね、ゴミ箱ね、早く言うとゴミ箱満タンになってましたね。削除してなくてね、次から溜まっていくのでね。容量いっぱいになったのでね、止めますみたいなね。こうね、ここ。あ、それとね、もう一個カーボンパーツあるの。あ、カーボンパーツまで内部から言うといっぱいあるんですよ。また紹介していきますけどね、ここカーボンですって言ってね、カーボンと思われるところは全部カーボンで行こうと思ってるので、コムさんまたカーボンかいみたいな感じでね、カーボンかいって口悪いですけどね、コムさんまたカーボンかみたいなね感じにはなりますけどね、F1 なのでね。削らんなんとかね、いろいろ出てきそうですね。もうちょっと行きますね。あまり薄いんでね。削ってしまう分なんでね、薄い方が楽やしね。まあ大量にかけても、まあ削るのがしんどいだけで削るんでね、塗装には何ら影響ないんですけどね、取ってしまうのでね、まあ細かいとこは残る可能性はありますけどね。こんな感じかな。ここら辺もちょっとかけとこう。はい、ここももうかけとこうかな。ここはちょっと黒塗装になるんやけどね、ちょっとのりええようにだけね、こんな感じですね。サフできました。途中で止まっちゃったんでね、中途半端に。細かいね、前か。細かい、なんちゅうかな。小刻みな、止め方になっちゃうんでね、あれなんですけどね。まあ、あれね、サフ洗ってるの見てもあれなのでね、一旦止めますね。はい、続きです。サフ乾いてきてね、研ぎ出しっていうか、サフ削っていくのもあれなんですけど、まだちょっと半乾きなんですよね。で、乾いた部分にこんな感じでねつけて、何をしようかというか言うと、マスキングしてね、内装黒って言ってたんですけどね、今この時点で黒内装を拭いてしまえばね、中身拭いてしまえば、外へ出てもね、どの道削るのでいいだろうというね、省略作戦ね。はい、手抜きじゃないですよ。効率の良さね、考えてどうだろうかなって。今サフ乾くのね、ちょっと止めます言うてからね、サフ乾かないなと思ってね、見てたらね、そうや、今黒拭いちゃえばええやんってちょっと思いついたので、こんな感じなんですけどね。はい、コムさんのアイディアアイディアなんでね、このぐらいのもんです。はい、言い方悪くしたらね、手抜きかな。いや、まあ手抜きじゃないんですけどね。はい
ではね、黒を拭いていきます。ちょっと待ってくださいね。ちょっとあんまりきついんでね、ゆるゆる、ゆるめでね、あんまりどう言ったらいいのかな、あんまり外に出ないぐらいでスーッとね、出さないように拭いていこうと思うのでね、まあ穴から吹き出しはするかな、すると思いますけどね。ちょっと待ってくださいね。ここのここだけマスキングしとこうかな。なんかね、ちょっと黒くなっちゃうと大変だなっていうところだけね、ここね、こっと結局マスキングするんじゃないかすいませんね。よいしょ、こんな感じでね、マスキングと、よいしょ。ああ、そうか、ここが微妙やな。なんとか削れるかな、この白いの。まあ、なんとかなるか。よいしょ。よいしょと。マスキングいっぱい貼り始めましたけどね。穴という穴ね。塞ごうかなっていう感じでやり始めてますけどね。このね、ここの部分はね、後でね、筆塗りかなんかでね、つけたいと思います。最後の方でね、っていうのはここ、今やっちゃうとこの辺全部かかっちゃうんでね、ここ全部ね、かかっちゃうので、よいしょ。ではね、内装、やっていきます。黒なのでね、黒ですよと。これはね、まあ知ってる方はね、もう知っておられますしね、いつも言ってますけども、光ね、透ける、今サフ拭いてもあれちょっとボディ黄色く見えてたじゃないですか。知ってる方はね、もうそんなんとでもええわみたいな話なんですけどね。ちょっと待ってくださいね。ピンセット。あれ、ピンセットどこ行ったのかな。あったな。ちょっと、こぼれた。こぼれたな。ここね、ここちょっとかぶっとるんですよ。ここね。よいしょ。マスキングすごいな。ちょっとかかってるだけで、マスキングがあれ、色つかないな。こうしてね、まあ話ちょっと途中になりましたけどね、初めてされる方とかね、この中をね黒くすることによってね、光が通らないのでね、通りにくいので、まあほぼ通らないかな、通りにくいので、軽く見えないとかね、安っぽく見えないというかな、軽く見えないの方がいいかな、言い方なんですよね。ここれ塗ってるのはセミグロスブラックです。映ってるのかな、回ってるのかなっていうね、映ってるのも回ってるのも今心配になりましたけどね。一生懸命は当然なんですけど、やっててね、カメラ回ってないとかね、まあ、映ってないのはね、コムさん動画いつもの話なんで、いつもの話で開き直ってたらあかんのですけどね。これで一回乾かしてもう一回かけますね。こんな感じね、外に出てないですね。で、全然ね、大丈夫そうですよね。もうこれ白で、光通りにくくなったので、白く見えてきてますよね。さっき黄色かったですよね。こっち
比べてみて、あ、白いけどちょっと若干黄色いですよね。はい、これまたちょっと乾かしてからもう一回ね黒いであります。よいしょ。マスキングしなくても表出ませんよ作戦かな。なんやそれっていう感じかな。あの裏側からねまっすぐ拭くと表出ませんよ作戦。何をやってもええっていうわけじゃないんですけどね、あの効率よくてね、効率考えてね、これいいなっていう作戦あったらね、ご自分で作るプラモデルっていうか、ご自分のプラモデルなんでね、プロの方でね、制作してる方はね、そういうわけにはいかないのかもわからないですけど、それでもやっぱり効率考えてしますよね。まあ無茶はしないでしょうけどね。そこはね、あのコムさんなんかはまあ素人なのでね、あの無茶するとね大怪我しちゃう可能性あるのでね、あんまり無茶しないというね。あ、だいぶ溜まってきよったらかんね。それとね、あ、なんかえらい吹き込んだな。あのコムさんね、このね、コンプレッサーの件いつも言ってますけどね、新しく登録された方は全然、聞いてない話かだからね、わけわからなくなるかは分かりませんけどね、この環境ね、もう慣れました。全然大丈夫です。弱いのは弱いので吹けるしね、強くは強くでね吹けるしね、キーも抜かないですからね、失敗しない。まあまあね、よっぽど疲れててね、ぼーっとしてたら失敗するかもわからないですけどね、失敗しないですね、もう。はい、よいしょ、こんな感じで、まあ、縫うの失敗したりとかね、そんなんはあるかわかりませんけどね、素人なので。はい、あまり長くなるのでね、一旦止めます。で、できましたでやりますね、また一旦止めます。はい、続きです。というわけでね、こんな感じでね、ちょっとここはみ出しちゃいましたけどね、これはまた削るので、なんか落ちました。削るのでなくなりますのでね、大丈夫です。あとこんな感じでね、黒拭きました。これね、真っ黒ですね。もうこれで光ほとんど通らないと思います。もうこんな感じでね、はい、透けてる感じしないですよね。光が通ってきてるっていう、透けてる感じにならない。使用電子横みたいなやったらいつも言いますけどね、やったらよかったんですけどね。まあまあちょっと若干これ、あ、まあモノコックというか、このノーズ部分はちょっと横面は黒なのでね、そんなにね透けないんですけど、黄色の部分ちょっと透けるかわからないのでね、ここもちょっともうちょっとこんな感じかな、こんな感じね。はい、というわけでね、今回こんな感じでやってきました。どこまでできるかなと思いながらねやってたんですけどね、黒塗装するって思い立ったのでね、内側のね、もうこのぐらいの作業内容になっちゃいましたね。はい、もっとサフ取ったり筋彫りしたりねできるかなとちょっと思ってたんですけどね、ちょっと無理でしたね。残念ながらまあこんな感じでここで終わり、今日はもう終わってしまいますけどね。はい、ちょっとバーン取りますね。はい、というわけでね、こんな感じで、はい、こんな逆さまにくっつけられてね、かっこ悪いので戻しましょう。こうね、
でこれもね、パキってね、これ無理やりやってパキって割れてね、よいしょ、あとちょっとなんかついた、これも削ろうか。はい、こんな感じでね、はい、できました。汚いところはね、ここまたカウルかぶるしね、ここにパーツつくし、これはまあ削るのでね、取れますのでね。はい、こんな感じで今回やってきました。ちょっと息苦しいです、マスクしててね。コムさんね、ちょっと風邪気味ってさっきも言いましたけどね、ちょっとしんどいですね、やっぱりね。はい、今回はね、これで終わっときたいと思います。次回まだね、続き、サフ、削っていくなりね、イージーサンディング削っていくなり、あとまあ押しピン跡ね、他のパーツの押しピン跡とかね、まあ、やっていきたいと思いますけどね、まあ、ここまで言うたらあれですよね、ネタバレいうかね、予告編みたいになっちゃうんでね、あんまりあれなんですけど、まあいいですね。はい、というわけで今日はこれで終わっときたいと思います。ローザスフォード 102D でした。はい、それではさよなら。